はい、皆さんおはようございます。まこまこ先生です。現在2015年9月28日月曜日、朝7時47分ですけども、先ほど、現在ですね、ユーロドルでロングポジションを持っています。上がドル円、下がユーロドルの5分足ですけども、月曜朝一ということで、窓開けをして始まったんですね、ユーロドル。それで、早速ここはロングで乗りに行ったんですが、逆方向に進んでしまいまして、下落してしまいまして、次の足で、損切りしました。マイナス8近く損切りになったんですけども、その後ですね、なんとかここで下げ止まったかなというあたりで再チャレンジしてみました。で、9月は前半の連敗を受けてですね、半分の資金量で、資金量じゃなくて半分の取引量でやってたわけですけどね、25,000通貨でやってたわけですけど、窓埋め作戦は一番勝率が高い作戦ということで、思い切って5万通貨倍で取引してるんですけども、一発目やられてですね、2発目なんとか戻せるかどうかなというところです。全体的にはですね、ユーロは、ちょっとフォルクスワーゲンの、不正発覚のニュースっていうのがありまして、週末では土日の間ではないんですけどね、金曜ぐらいに出てたと思うんですけど、欧州最大の、経済発展国である、ドイツですよね。ユーロの中心的な国であるドイツの、中心産業ですよね。それこそ車の自動車産業で、その中の最大の企業であるフォルクスワーゲンの不正ということで、ユーロにとっては結構悪材料かなというところなんですね。で、ひょっとすると、ユーロをまた売られるのかなと。ギリシャ懸念以上の懸念とも言われてますんでね、今ニュースでは。ということで、長期的にはユーロドルはひょっとしてまた下落傾向に入るかなと。月足ではまだまだ下降トレンド中のもみ合いというところで、マイナス1シグマに当たっているというところですし、週足ではですね、この日木金好評の雲が頭を押さえている形になっているということですね。ここから再下落スタートしてもおかしくないなという状況ですね。ですから、ファンダメンタル的には、1とユーロは下落の流れにあるということで、下逆ダウンで始まるのはひょっとしたら順当なのかなと。ただ週末こうやって上に押してきてましたんでね、まずここは短期的にはギャップアップで始まるかと思ってたんですね。ですが、ギャップダウンで始まったと。で、短期的に上昇するとすれば4時間足のこのトレンドラインがありますので、ここに当たるまで上がって下がるかなと思ってたんですね。そこをギャップダウンで始まったということで、ここは埋めるだろうと。ギャップは埋めるだろうというふうに見たわけですけども、どうなるかというところです。
では、一旦止めます。はい、先ほどの続きですけれども、仕掛け、実はね、仕掛けを作って、犬の散歩に行ってたんですけども、その間にですね、めでたく、理覚ということになっておりました。先ほどのポジションね、ここ、もう、この辺りですね。今日開けて3本目ぐらいでロングポジション取ってたわけですけど、ちょっと途中ね、ここもね、押し入ってどうなるかという感じだったんですけどね。この辺で入ってですね、で、前にも僕解説してたと思うんですけど、窓を開けて始まった場合に、窓の開いた方向にしばらく走ることがあると。で、そこから反転してようやく、窓埋めに行くパターンもあるよということを先週言ってたと思うんですけど、まさにそのパターンですね。まだその、進行は浅かったですけどもね、この窓方向へのね。でここで止まったかなと思ったんで、思い切ってここでロングしたわけですけど、そこから、思惑通りすぐ伸びずにですね、揉んだわけですね。これ5分足ですけど、だいぶ揉みました。それで、この辺でも、仕掛けを作って出かけたわけです。仕掛けというのは、OCO 注文というやつでして、これ僕ほとんど普段実は使わないんですけど、今まで仕掛けたらやられるという感じだったので、もうトラウマになりそうで、基本的にはチャートにべったり貼り付いて、成り行きでこう見た目で入ったり決済したりするっていうことをするんですけど、今日はね、思い切って一回やってみようということで、久しぶりにその OCO っていう注文を入れました。これなんですけど、OCO という注文は、要するに今持っているポジションに対して、損切りの注文と利確の注文を両方出しておくということですね。で、値位置がこの辺りにいましたんで、損切りの注文はこの直近安値を割ったところですね。で、利確の注文はここの窓を埋め切ったあたり、ちょうど埋め切ったところに置いたわけですね。そしたら、損益でマイナス、損切りになった場合のマイナスが2000円ぐらいで、利確になった時のプラスが8000円ぐらいということで、損益で見るとリスクリワードの比率が1対4ぐらいですねになってたわけですね。その時点でそういう注文を出しまして、リスクリワード的にもいいですしねということで、出かけました。そしたら、思惑通り上にレートが伸びてくれまして、窓を埋めた時点で、利確と、自動的に利確ということになりました。それがプラス 14.24 ピプスということで、1回目のね、ここのやられた分がマイナス 7.49 ピプスなんで、差し引きしてプラス、6ぐらいは取れたかなというトレードになりました。ということで、今朝9時30分ですね、東京オープンから30分で、こういう形になったと。窓を埋めたとなると今度上行きの圧力が強まってますんで、今もひげで押し戻されましたけど、上をトライしていってますよね。ということで、
ひょっとしたら僕が言ってたみたいに、この60分足、4時間足でのこのトレンドラインに向けての一旦上昇、ブレイクがあって、で、このあたり、60分足のプラス2シグマとかとこのトレンドラインが重なるあたりで、折り返して、長期的な見通しであるユーロ売り、下落の方向に行くのかなという予測はしていますけど、わからないですね。そのフォルクスワーゲンの不祥事の影響っていうのが別に、ないのかもしれない。そこはどうなるかわからないというところですね。で、今日はですね、実は満月ということで、9月28日、満月なんですね。で、満月の日はやはり相場が荒れるというアノマリーっていうのもありまして、で、それは大いにあり得るということで、自分自身も満月の時に取引して結構無茶な勝負をしてしまうっていうことがありますので、やっぱりチャートは相場はね、人間意識の集積ですので、やっぱり人間の意識としてそういうふうに感情が触れやすい、コントロールできないような状態になりやすい時っていうのはやっぱり、トレードを控えるのが正解かなという感じで、基本的には満月の日は取引しないということにしていますので、今日はここまでかなということです。あと、30日に、いよいよコマコ先生の FX 初心者講座の第2回が開催されますので、それの準備ですね。コンテンツテキストの準備等をしたいなと思っています。はい。ということで、どうもご視聴ありがとうございました。